こんにちは。今回は成北鉄道を荒らしていきます。早速カモがいました。やっぱり嵐は気持ちいいですね。次行きましょう。さっきのやつが懲りずに出庫しようとしてたので荒らします。オッケーですね。笑い。学ばずにまた出庫してきました。やりました。ホームランです。なんかいますね。オイラ荒らすの上手すぎて折れちゃう。次、マータ出庫してきました。やっぱり嵐最高ですね。今回はここまでです。ご視聴ありがとうございました。